正体を暴いていこうかな。昔会ったことある半年で280回契約ぐらいまで伸ばして、やばいですね。過労死ライン100時間なんですけど、150時間超えてるってこと。結構荒れてる学校だったんで、中にはバット持ってる人もいるんですけど、先生と人も喧嘩するんですよ。そうでは始まりました、もちえチャンネルです。さあ、今回はですね、はい、はい、おさるさんにおいでいただきました。はい、ありがとうございます。まさか、ラファエルの猿バージョンってことで。あ、そうですね。おさるのね、お面でやらせてもらってます。はい、いや、だってもう、はい、チャンネル登録者も15万超えて。そうですね、最近16万人ぐらい行きまして。行きまして、はい、さらに、もう100万超えの動画もある。そうですね、全知の動画が130万回ぐらい再生されてて、はい、てはい、1本の動画また長いっていうね。そうなんです、ちょっとチャレンジしてみようかなと思って。そうですね、はい、あれもう編集めちゃめちゃ時間かかる、めちゃめちゃ時間かかりましたね。僕も結構来るんですよ、同じように英文法全部とかやんないんですかって来るんですけど、編集めちゃめちゃかかるからやってないです。そんなお猿さん一体何者なのかですね、ちょっと正体を暴いて行こうかな。お面1個しかないって言ってましたもんね、さっきね。そうですね、これバーンって今ここでやったらおしまいです。お猿終了っていう。え、実は昔会ったことあるね。いや、そうなんですよ、実は、はい、教員の時代の時普通に森哲さんの授業を受けたことあるんですね、語源の授業を、はい、そうなんですよ、はい、ここで授業を受けたことあるんですよ。お猿さんに授業してたんですよ。ってことはね、あの時にここにいた人たちも会ってたってことなんですよね。そう、会ってたんですよね。そう、スーツ着てね、ここ来てました。ちょうどここら辺にいました。そんなお猿さんが今やドワーンと行ったわけじゃないですか。いや、もうめちゃめちゃ光栄です、ね、どういう感じなのかっていうのをちょっと聞いていきたいんですけど、あ、教員になる前は英語得意で勉強してたんですか。いや、そこまで得意でもなくて、もともとはスポーツが結構強い、バスケットボールやってたんですけど、はいはいはい、高校は結構強い強豪校に行ってて、はいはい、あるあるなんですけど、勉強は二の次っていうか、うんうんうん、だから英語はまあ5教科の中ではまあちょっとマシかなっていうぐらいで、うんうん、でもまあ資格とかは英検3級とかしか受けてなかったですし、はい、うんうん、高校3年生の最後、じゃあトイック目指すかって言って、うんうん、模試とかで解いたやつとかだと280点ぐらいしか取れてなくて、なるほど、全くできてなかったです、ね。そこから大学に入って、そうですね、そこで英語をまずトイックから勉強して、お、トイック、大学1年生の時に900点頑張って、半年で280から900点まで伸ばして。幅がすごっ。振り幅が、え、じゃあ高校時代でも英語一生懸命やったばっかりじゃない。いや全そうじゃないんですけど、やっぱ単語を覚えるのとかまあ好きで、はいはい、でもセンター試験とかなんか学校とかで受けたやつだと半分ちょっとしか取れないんで、はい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 、もう最悪だったんですけど、はいはい、覚えることに対しての苦はなかったみたいな。だから大学でこう時間あるじゃないですか、学生って、うん、はい、ほんで1日こう、はい、もう何十時間勉強してやりました。何十時間、20しかないできない。確かにそうですね。一生懸命もうやってトイック取って、で英語の教員になろうと思ってますか。そうですね、で大学で何勉強しようかってやっぱ高校の時に思った時に、はい、まあ英語嫌いじゃないかなっていうぐらいで、で本当もう5教科の中から選ばなきゃいけないみたいな、はいはい、それぐらい無知だったんですよね、うんうん、まあ、いろんな学科あるじゃないですか、はいはい、そういうのとかも一切考えずに、まあ英語ならいいかなってことで、うん、で教員になろうかなって思って。どこに勤めるんですか。中学校、公立高校に、公立高校の、はい、そう、じゃあ習ってた人見てるかもしれないですね。いや、見てるかもしれないですね。まあ本当顔見たら多分あの先生だっていう絶対になります。あ、でも声はもしかしたら分かっちゃう人もいるかも。公立高校、僕はね、いつも動画で予備校の先生になるな、学校の先生にはもっとなるなって言ってると思うんですけど、どうだったんですか。やっぱりすごかったですか。いや、やばいですね。やばいですよね。いや、本当は労働時間っていうのはもう長いんですけど、はいはいはい、残業のお金がもともと入ってるみたいな考え方で、はいはいはい、そうですね、働かせ放題っていうのはね、うんうん、言われてますけど、それは当たり前ですし、一番多かった時は1年目とかだと、そうです、残業だけで過労死ライン100時間なんですけど、150時間超えてるってこともあって、150時間。そうですね、結構イベントこととか経験だからやりなさいよみたいな、はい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 、っていうことでいろいろ任されて、家帰るの12時で、朝も4時で、朝も6時かとか早く着いて、大変でしたね。恐ろしい。そうですね、ちょっと業務内容聞いちゃってもいいんですか。どんなことやってたんですか。教えるだけじゃないんですからね、本当にいろんなことやるんですよこれ。まず前提として英語を教えるのは全体の2割くらいです。お、2割、まあ、8割ぐらいは保護者対応と部活と生徒指導で、僕の場合1年目でやっぱ生徒指導だったので、特に結構荒れてる学校だったんですよ。ああ、そうだったんですね、はい、朝からもう立ってスカートの高さ
とか、まあそういう長さですね。そう、長さ、絶対長さ、長さ関係ない、そういうのとか、ね、やらかした生徒さんの会議、そういうのがもう普通に夜8時とかから行われたりとか、そういうのがまあ週にありすぎて、はい、追いついてない状態ですね。朝もやり、夜もやり、こうですか。それはなし、はい、あとはまあ部活動も僕持ってるので、はい、まあ、特に結構バスケット得意ってこともあって、はい、まあ、1年目から市顧問に普通入んないんですけど、はいはい、先輩の先生が普通副顧問に入るんですけど、はいはい、市顧問に入るわけですね、はい、任せてますと、はい、ノーは言えないんですよね、ああいう空気では。まあそれで部活動とかも入ると、授業が終わって部活動行って生徒指導やって、まあ終わって授業準備するにはもう9時10時みたいな感じですね。授業準備は9時10時。そうですね、なのでもうかなりきつかったかなって思いますね。何の授業とかやってたんですか？あ、僕ももちろん英語の、英語表現とか。あ、そうです、英語表現とコミュニケーション英語、はいはい、授業はちゃんと作り込めなかった自分にも嫌みたいな、はい、のありましたね。しかも荒れてる高校ですもんね。いや、それは多分辞めた理由の決定だったっていうのもあるかもしれないですね。授業どうなっちゃうんすか？まあ結構やばいですよね。あれエピソード出しちゃいましょう。まあ結構ありすぎて、ありすぎる。授業とかでは飛行機が飛んだりとかしてますよね。飛行機が飛んだり、あ、紙飛行機、はい、紙飛行機飛んだりとかは、そんな漫画やドラマの世界、喧嘩が起きたりとか、そういうのはないですけど、はい、授業荒れるっていうのはありましたね。比較的は僕も新人だったんで、はい、他の先生よりかはまだ授業は落ち着いてた感じですかね。そうなんですか、新人ほど舐められる。多分女性とかはちょっと舐められてたかもしれないですけど、僕の場合は平気だったっていうのはあるんですね。ムキムキだから、まあ、それももしかしたらね、あるかもしれないですけど。害がすごかったですね、僕は。学校外でやらかしたことを学校に電話がかかってきて、それで会議しましょうっていうのがもうワンパターンなんですね。ちょっと聞いていいんですか、それ内容とか。多分結構大きなことは本当にやばいことですね、はい、事件になるようなこととか。聞きたいわそれ。まあそういうのあれですけど、まあ、例えばよくちょっと深くは話せないですけど、はい、日曜茶飯事であるのはバイクで門とかに来て、生徒同士がバイクで、まあ、ノーヘルとかで高校とかの場合を、はいはいはい、まあ、ぐるぐるして、まあ、中にはバット持ってる人もいるみたいな。あるあるですね。そうですね、そういうのはありましたね。まあ、あとはもう本当万引きとか、まあ、そういうのはこうしょっちゅうありますね。まあ、僕の教育実習行った自分の出た中学校もそれ日常茶飯事でしたから、あ、校門の前いつも夜は回ってましたし、すぐ苦情来て電話来てすぐ走ってると思ってくるんで、電話来たぞバーって走ってて、やめろって言って、そうですね、うん、やめてくれるんですか？だからもうその戦いでしたね、ずっと、バット持ってる時もあるんですもんね、だってね。そうですね、でやっぱあと他の他校の生徒とかも来るんですよね、はい、これ結構あるあるだと思ってて、はい、それがなんかちょっと面倒くさいですね。他の学校に行って生徒指導の先生たちと話したりとか、はい、それは結構大変でしたね。こっちの生徒がやったんだろう、そっちの生徒がやったのが先だろうとか、でも先生ときも喧嘩するんですか？結構大変みたいなエピソードもありました、ね、本当今パッと言われてこうポンポン出てくるぐらいなんですけど、実際はもう本当はありすぎて、これは普通な話って感じですよね。 そっちでもう YouTube 動画出したらいいんじゃないですか？学校を去る、そうそう、スクールを去る、学校を去るっていいじゃないですか。学校を去る、学校を去るっていう。何年ぐらい勤めたんですか？あ、でもそれで2年間勤めて、はい、でそれで起業してっていう形で、はい、まあ、ちょうど今26なんですけど、はいはい、24までやって起業して今1年ちょっと経ったので、そんな感じ。起業に踏み切ったのはどうにか現状抜け出さないといけないなと思ってて、はい、文句言うのは簡単なんですよね、うん、現状に。でそこで耐えるか、そこを抜けて挑戦するかっていう、まあ、2つしかないなと思って、ね、でこれを60まで教員やり続けられるかって絶対無理だったんですね。だったら早い方がいいと思って、うん、行動できるうちに変えて、本当は英語好きだったので、はい、ネット使って多くの人に、まあ、伝えたいっていう思いから始めましたね、うん、なるほど。でそしたらまさかの伸びて、じゃあ起業しようと。あ、じゃあ教員の時にやってたんですか？いや、もともとは趣味とかで動画を撮ってたんですけど、はいはい、全く収益とかもちろん全然伸びてなくて、はいはい、もう趣味の段階で、まあ、一応教員の時からも撮ってはいたんですけど、収益とかはまあもちろんなくて、うん、あ、これはもうやめても収益がいけそうだなっていうところのタイミングでやめましたね。あ、なるほど、まあ、まあ、教員だったら顔を隠さなきゃいけない、ね、そうなんです、あ、実はそうなんです。それもあってお面を始めたっていうのもありますね。はね、お金がね、もちろん発生したら、まあ、副業ってことでダメなんですけど、公立の先生はやっちゃいけないんです、うん、ダメなんですけど、お金なくて単純に教員の方がインスタグラムとかプライベートで使ってるのと同じ感覚で、まあ、僕も使っていて問題はないんですけど、お金さすがに発生したらまずいんで、その前にやめたって感じですね。なるほど。それでポンと伸びて、うん、これやって思ったんですね。いや、もう本当おかげさまで、いや本当に、いや嬉しいですね。英語の力はどうやって収集していったというか、教える
ので、どう勉強したんですか？前提としてはやっぱめちゃめちゃ英語大好きなんですよね。はい、で、まあ、森哲さんとかすごいファンなんですけど、なぜかっていうとそのやっぱ資格とかいろいろ受けられてて、どっちかっていうと僕も森哲さんタイプっていうか、いろいろ試験を受けるのが好きで、単語を覚えるのも好きですし、語源とかも好きですし、まあ、だからね授業とかしたんですけど、そういうマニア的な、まあ、ちょっと変な極めるのが好きみたいな感じになったので、普段からそういうのが趣味でやってたので、まあ、特にこれを収集したっていう感覚はないんですね。なるほど、まあ、いろんな参考書とか、そうですそうですそうです、もちろん森哲さんのトイックの本とか、特急シリーズとかめちゃめちゃ買いましたし、そのおかげでね900点も取れたんで本当に。で今はどういう活動が？あ、そうです、基本的には、まあ、YouTube の発信と、まあ、あとはスクール事業ですね、まあ、オンラインスクール僕やってるんですけど、うんうん、まあ、そこで英語力伸ばしたい人、英検とか、うん、TOEIC とか、まあ、特に英会話とかですね、うん、まあ、僕も留学とか行ったことないんですけど、まあ、日本だけでできるようになった方法とかを教えて指導してるっていう、ね、うんうん、なるほど、じゃあその人気のおさるさんのチャンネルを貼っておきますので、ありがとうございます、見てみてください。はい、はい、いつねこの仮面がね破壊されたのかですけどこれが破壊された時は僕引退なんで、はい、このおさるさんにおいでいただきました。はい、ありがとうございました。ありがとうございました。